こんにちは。今日は400年に97度だけやってくるウルウ日ですね。なぜウルウ年なんてものがあるのか、簡単に説明してみましょう。それは、地球が太陽の周りを回るのにかかる時間が365日0分ちょうどではなく、365日5時間48分だからです。小数で言うと、365.2422 日です。365.2422 日を分に直すと、525,948分です。ということで、約 5.25948 秒で太陽の周りを一周するシミュレーションを作りました。なぜ、約と付けたかというと、コンピューターに計算誤差があり、完璧なシミュレーションではないからです。では試してみよう。24時間は1440分なので、地球は 0.0144 秒ごとに一周させます。ここからコマ送りします。はい、少しはみ出ていますが、これで地球が太陽の周りを一周しました。この時地球は365日ちょうどより多く回っていますね。実際と誤差があるのはすみませんですが、このまま進めてみましょう。地球に太陽の周りを4周してもらいます。はい、この時、地球は1461回転、つまり4年と1日経過していますね。もし365日を1年として、360年経過したとしましょう。そうすると、360年前と同じ日付のはずなのに、季節が違うくらい、地球の位置がずれてしまいます。このズレをなくすために、4年に1回、2月を増やして補正しているんですね。最初に言った、400年に97回とは、どういうことかというと、4年に1回の補正だけでは、また100年ごとにズレが生じるのでっていう感じで、補正をうまく調整した結果、4年に1回ウルウ年、ただし100で割り切れる年はウルウ年にしない、でも100で割り切れても、400でも割り切れる年はウルウ年になりました。はい、ややこしい。